どうも、翔英です。浅見です。今日は、翔英さんが、私の趣味を公開したいというので、公開します。何ですか、浅見さんの趣味は。門外不出なんですけど、あんまり人には言わないんですけど、私の趣味は、翔英さんの毛繕いです。おなんか、細々としたものを撮るのが好きなんですよ。だから、耳かきとかすごい好きで、兄弟の耳かきとかも結構してたんですけど、はい、なので、翔英さんの耳かきと、翔英さんの鼻の幹一人、あと、翔英さんの背中の幹一人、背中にもできてるんですよ。なので、翔英さん背中すごい弱いですけど、押し倒してね押し立てます、はい、よし、じゃあやりましょう。はい、今日は何分コースで。今日は10分ですかね。10分。はい。ありました。失礼します。今日は状態を見てね。ああ、はいはいはい、いいじゃないですか。ええー、じゃないですか。おお。おお。いいですね。もう私のストレスがどんどん取れてきます。大物を取った時のストレスのなくなりは半端ないです。お墓跡は今穴が開いているような状態なので塞ぎます。化粧水で。お疲れ様でした。ありがとうございます。めっちゃ気持ちよくて眠くなっちゃいました。気持ちよかったですか。よいしょ。いらっしゃいませ。お久しぶりです。お久しぶりです。元気にしてました。はい、お久しぶりです。コロナの影響でね、なかなか来れなかったんですけどね。やっぱ影響受けてます。はい、私もなんですよ。私もですね、なんかコロナの影響かお客さん結構減ってしまって。僕以外のお客さん来るんですか。まれによ、まれに、まれにですよ。他の人のもやってるんですね。他の人のは、まあでも最後のお客さんで5年前かな。コロナの影響関係ありますね。めちゃめちゃ気持ちいい。はい、いらっしゃいませ。はい、じゃあ今日は背中ね。はい、じゃあ10分コースでいいかな。はい、よしよしよし、やりましょうか。オッケー、比較的ツルツルになりました。あとは今日ね、お家だったらね、ゴムポンツルツルとかで。あ、ちょっと待ってよ。体洗うといいかなと思います。ピコイチチャンネル。わー、お疲れ様です。いや
ませんこれがあざみさんの趣味ですよそうなんですよ俺の毛づくろいしょうえさんの毛づくろいだいたいそうだね2、3日に1回ぐらいやってるかなそうねまあそう全部をってわけじゃないけどね、うん、あの耳かきの日とかねそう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 でもあとちょっと今日はやってないんですけどひげとかのチェックもあるのであなかなか忙しいですまあ、ちょっとよかったら皆さんもコロナ自粛なんでね、はい、奥さんとか旦那さんとか彼氏彼女と同棲してれば、はい、まあこういう暇つぶしもできるじゃないですかね意外と大物が取れた時すごいねスカッとする、うん、はーってなるはーってなるからそうですねまあ、そのちょっと衛生面とか気をつけた方がいいと思います。ちょっと自己責任でね。自己責任で、ね、良いのか分からない。けど今のところね、悪化してないよね。そうだね。うん。まあ、そんな感じで、ちょっと楽しく過ごしてください。はい。ではまた。